者は。悪そうに一人分空いたまんまのし、まあいいかと割り切れなければとっておきの笑い話にしよう。そうさ明日はきっといい日になる、いい日になる、いい日になるのさ。笑い会えたらいい気になる、いい気になる、いい気になるでしょう。大丈夫ですと機嫌そうに断られたその後、まるわるそうに一人で空いたまんまのし、まあいいかと割り切れなければとっておきの笑い話そうさ明日はきっといい日になる、いい日になる、いい日になるのさ。笑い合えたらいい日になる、いい日になる、いい日になるでしょう。笑ってる思い通りの人生じゃないとしても、それも幸せと選ぶことはできる。まあいいかと割り切れなければ、とっておきの笑いWow, wow, yeah, hey, hey! 明日はきっといい日になる、いい日になる、いい日になるのさ。笑い合えたらいい日になる、いい日になる、いい日になるのさ。今日よりずっといい日、ありがとうございます。1曲目明日はいい日になるでした。ありがとうございます。はじめまして皆様、
高校生でシンガー活動させていただいてますレイナと言います。よろしくお願いします。ありがとうございます。こんなにね暑いと思わなくて、なんかさっきまで意外と風吹いてたじゃないですか。すんごい暑くなってきてびっくりして、あのテントの中でね待ってた時があったんですけど、意外とテント外出た方が風が通るからすごい涼しくて、テントの中にいながら今日暑いなと思ったら意外と外出た方がね涼しくて、あ外にいればよかったかなとか思いながら待ってたんですけれど、そうですね、今日のライブで、今日は普通は結構私はバラードとかを持ってくる方が多くて、でもちょっと挑戦としてアップテンポな曲ばっかを結構ちょっと入れてみようかなと思って今日はセトリを組んできましたので、ぜひね盛り上がっていただけると嬉しいなと思います。それでは次の曲お願いします。初めて歌った曲で、次の曲は、結構日頃からねいろんな場所で歌ってる曲なんですけれども、ワイディングロードで、これ実は3人で歌ってる曲でいつも1人で歌ってたんですけど、今日は
コーラスを入れて持ってきましたのでね、いつもとちょっと違う感じで楽しんでいただければいいかなと思います。それでは聴いてください、ワイディングロード。曲がりくねった道の先に待っている、いくつもの小さな光、まだ遠くて見えなくてもう一歩ずつ、ただそれだけを信じて行こう。曲がりくねった
道の先に夢見てたあの日の僕に会いに行こうか。ありがとうございます。ワイディングロードでした。ありがとうございます。さあ、ラストの曲になるんですけど、昨日実は新しい自分のオリジナル曲を、出させていただいて、YouTube のありがとうございます。 YouTube の方で公開させていただいているんですけれども、その曲をラスト、バラードで持ってきました。まあ、自分が、歌を始めてで半年前ぐらいに、作詞作曲とかもやってみたいなと思って、始めた頃に始めた頃に作った曲がありまして、それをね、自分は普段ミュージカルとかにも出たりしてるんですけれど、その舞台があったりとかして、結局皆さんの前に、ね、披露する場所がそんなになくって、ないまま進んできちゃって、それでね、昨日ですかね、YouTube の方で公開させていただきました。ぜひね、見てない方がいらっしゃって、今日ね見てよかったなって思ったりしたら、ぜひね聞いていただけると嬉しいなと思います。失恋ソングだったりするんですけれど、今日ねちょっとピンク着ちゃってて、あんまりなんか説得力がね、どんな歌詞書いたかこうね皆さんにね結構伝えたいなとか思ったりしたんですけど、なんでこの歌詞にしたのとかね、でもなんかちょっとピンクすぎてあんまり今日の格好的にちょっと説得力がないので、明日ヤゴトのイオン、イオンのヤゴトさんの、イオンのヤゴト店の方でライブをさせていただく予定でして、12時半からそちらの方でね、歌詞の内容だったりね、私がなんでこういう歌にしたのかっていうのをね皆さんにちょっとお伝えできたらなと思っておりますのでね、もしよければ時間があったら見に来てくださると、嬉しいなと思います。それでは聴いてください。あなたが消えたあの
新曲空っぽでした。ありがとうございます。ありがとうございます。ね、ぜひ気になったり、歌詞とかね、詳しくね、見たいなって方がいらっしゃいましたら、ぜひ YouTube とかでね、調べていただければすぐ出てくるのでね、ぜひ検索していただけると嬉しいです。それでは、レイナでした。30分ほどありがとうございました。